マンドチル YouTube チャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。店長の正雄です。初めての出演になるんですけど結構緊張しますね。最近ですね結構このご時世なんで街中もめっきり人が減っちゃってちょっと寂しい思いしてるんですけど、結構この状況でも店頭に足を運んでいただけるお客様にもちょっと感謝を込めていつもありがとうございます。今回はですね僕が一応プロデュースになるのかなのロンティーを制作して今着たいロンティーって感じで制作したやつなんですけど、早速着画から入っていこうと思います。ではどうぞ。はい、じゃあ着てみました。僕が着てるのがこちらサイズ1になるんですけど、一応アンドチルのなんていうんですかね、プライベートブランドみたいな感じで ACO っていうラインを作ってるんですけど、今回そこから出してるって感じで、ここに刺繍が入ってるんですけど、わかりますか？見えるかな？ ACL ホテルって入ってるんですけど、これがあの架空のホテルをイメージして作ってあるロゴで、以前見たことある方もうちよく通ってくださるのがわかると思うんですけど、ホテルキーにもついてて何度もすいませんけど、こんな感じでついてますね。これを刺繍で今回表現したって感じなんですけど、ちょっと身幅に対して丈感をちょっと短く作ってあるんですよ。なんで個人的にはちょっとストレートパンツとかワイドパンツとかちょっとゆとりあるパンツと合わせてもらえるといい感じに着ていただけるんじゃないかなと思いますね。黒のストレートパンツと合わせてるんですけど、でこんな感じですね。で僕実は今日どっちも ACO なんですけど、これうちが以前出したリッキーズの874にジップをつけたリメイクパンツになってまして、結構愛用してるんですけど、結構年季が出てきてて、お気に入りですね。よくこの感じがするんですけど、なんか何でもない休日なんかにサクッとこんな感じで出かけていただいたらいいですね。サイズ2を着てみました。大体こんな感じですね。でアームの長さ、袖の長さは変わんないんですけど、身幅と肩幅と丈感が大体約 3,4 センチずつぐらい上がってますね。僕が身長165センチなんで、まあなんかどちらでもバランスよく着ていただけるサイズ感には作ってはいるんですけど、お好みで選んでいただけたらいいと思います。はい、いかがだったでしょうか。このアイテム次回か4月の11日明日からの発売になるんですけど、インスタとかで告知してるんですけど、よかったらそちらの方も覗いてみてくださいね。よければチャンネル登録の方また、お会いしましょう。ありがとうございました。